株式会社佐藤です。今日はグラスデバイスとカラービットを活用したソリューションをご案内します。まずカラービットですが、赤、青、緑を活用したバーコードに代わるツールです。カラービットは通常のバーコードスキャナーと違い、カメラで読み取りを行います。そのため、カメラの画角に入っているコードを一括で読むことができ、バーコードより作業性が上がります。またカラービットのカメラを使った一番の特徴として、カメラの座標を検知して読み取ったコードの位置に画像を浮かび上がらせることができるため、箱を開けなくても中身が分かるというソリューションを今日は展示しておりますので、皆さんぜひご覧ください。カラービットでは今までスマートフォンを活用したソリューションをご案内していましたので、手に持って作業するという運用でした。しかし今回こちらのグラスデバイスに Android OS が搭載されておりますので、ハンズフリーでの運用が可能となりました。そのため作業者は手元を見ずに物を見ながら歩くことができるため、作業効率がさらに向上しております。